はい、皆さんこんにちは、のぺです。ネルケと伝説の錬金術師たちやっていきますよ。いしょ。さ、前回は課題2をクリアして新しい課題をもらいました。記録あふれる街に発展させようという課題ですね。人口を1000人以上にしようという、結構難しいな。で、サブ課題はこうやって見ると結構戦闘系のミッションが多いかな。よし、やっていこう。じゃあまずは訪問。結構いるな。じゃあマリーちゃん、はい、マリーちゃんを訪問。こんにちは。こんにちは、マリーさん。何か困ってることはありませんか？そうですね。はい、お願いしたいことは。ホーンビーストの討伐か。よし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 。で、マリーからの要望を受けましたと。で、そうだな、リーちゃんかエリーちゃんだな。このザーブグルク系のね、アトリエのキャラクターをちょっと好感度上げていきたいなと思うな。で、植物油の生産か。はい。じゃあ、あとリリーちゃん。はい。よし、採取終わり。次は依頼された道具の調合だね。この依頼の期限は、明日？急いで調合しなきゃ。じゃあ私も手伝いますね。まずは籠の中身を整理してから。こんにちは。はい、マリーさん、リリーさん、今から調合ですか？こんにちは。いらっしゃい、ネルケさん。バタバタしててごめんね。すぐ合わせますから。ふう、これでよし。材料が煮えるまでちょっと休憩。お疲れ様です、マリーさん。ふふ。今なんで笑ったの？もしかして私、どこか調合間違えてた？あ、いえ、そうじゃないんです。ちょっと昔のことを思い出してて。マリーさんを見てると、いつかあの子もマリーさんくらい元気で明るい錬金術師になるのかなって。あの子、ひょっとして教え子さんですか？はい。教え子といっても、私はほとんど何も教えてないんですけどね。あ、先生もやってたんだね、リリーちゃん。少しおてんばな子でしたけど、錬金術の才能は私よりずっと上でしたから、それはすごい子じゃない。へぇ、リリーさんがそう言うからにはきっとすごい錬金術師になるんだろうな。そうだね。ふふふ、話をしてると懐かしくなってきちゃった。元気でやってるかしら、イングリド。え？イングリド？え？イングリド先生。ああ、マリーちゃんの先生なんだ。あれ、マリーさん、もしかして同じ名前のお知り合いがいるんですか？あ、うん、そうみたい。どうした、マリーちゃん。いくらなんでもイングリド先生とは別人だよね。うん。そんな可愛い時期が先生にあったとは思えないし、年齢合わないし。あは、あははは。いや、先生もね、こう、若くて綺麗な時代あったと思うよ。だから、マリーちゃんを教えてた時は、イングリド先生は、まあ、年はいってたのかな。ごめん、ちょっと失礼な言い方だけど。マリーさん、冷や汗がすごいですよ。どうしたの？あ、マリーさん、調合の途中だったんじゃ。急いでかき混ぜないと。あれ、かき混ぜ棒はどこに置いたっけ？落ち着いてください、マリーさん。あ、川から黒い煙が、やばい、逃げてみんな。わあ、うう、最初からやり直しだ。これ先生が見たらカンカンに怒るだろうな。マリーさん、もしかしてよっぽど思い出したくない先生だったのかしら。動揺がすごいね。リリーちゃんとマリーちゃんの言うことがどうか。よし、いいぞ。じゃあ研究、発火性の物質たちの研究を達成しました。 OK。 じゃあこの発火性の物質たちをやりましょうか。あ、違うな。万能エキス抽出か。はい。じゃあ、ユーリーちゃんお願いします。そして、町の声も何個か達成してたね。はい、オッケー。オッケー。で、パメラの言うことがどうか。素晴らしい。いいぞ。で、ユーリーちゃんの言うことも。はい、どうか。いいぞ。で、現在届いてる町の声はこれか。オッケー。じゃあ、早速調査行きましょう。デリエン高原の、そうだなぁ、うん。じゃあ、奥地の方行きましょうか。で、パーティーは、まあ、これだけしかいないしな。はい、じゃあ行きましょう。はい。さあ、行くぞ。あ、急ぐぞ。みんな走るぞ。あー、戦闘だ。あ、亀ちゃん。敵だ。あ、亀だから遅いのか。はい。行ったれ。はい、ネルケ、うい、硬いね。ここは錬金術師グループに任せましょう。はい、キノコクラフト、ナイス。
めっちゃ強い。私たちの勝ち。オッケー、ウィーン。はい、飲める水を。はい、みんな急ぐよ。やばい、到着するまで結構で、全力で行きます。じゃあクレセントクリップアイテムにしよう。はい、フラム。じゃあこいつ、これが錬金術の力。おお、錬金術師言えない子が何を言ってるんだ。はい、じゃあこう。おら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 、はいよ。痛いの行くよ。さあどうだ。あ、やっぱウサギちゃん強いな。はい、キノコクラフト。マリーちゃんちょっとスピードが遅いのかな。さあ行きましょう。レベルは高いのに。はい、ノベル見るとドングリだね。でこの辺から歩いていこう。もし爆弾を使う場合は周りを見てからにしてくださいね。よし、オッケー。やっと最終らしい最終が行えた。分かってますよ、あの時はたまたまです。メルギ様のことちょっと時間余るかな。守りやすので、お任せください。よしよしよし、ありがとうございます、してるね、クノスさん。はい、宝箱見つけたわ。私の剣の腕前もなかなかでしょ。さあ何が入ってるかな。リサーチコンプリート。まずまずの成果でしたな。まずまず、そうだね、ちょっと急ぎだったからね。で、まあこんなもんでしょう。はい、オッケー。はい、終了。はい、平日で、雑貨屋さんと普通の林が、うん、そうだね。で、以下の施設が建設可能になった。柵と藁か。はい、オッケー。失礼です。で、錬金術師から以下のレシピをいただきました。レーヘール防具かな。うんうんうん、なるほど。お、ロータス、なんか村の人と話してる。あ、聞いて回ってるんだ。はぁ、やれやれ、こっそり村を見て回るのも大変だな。村人に効率的な仕事のやり方を教えたり、商売のコツをアドバイスしたり、しかも直接的じゃなく、それとなく伝えないと。僕が裏でこんなことしてるとバレたら面倒だからね。めっちゃいいやつやん、ロータス君。それもこれもネルケが管理官として実績を上げるためだ。こんなの黒のうちに入らないさ。わあ、イケメン。この優しさに気づいてネルケ。ちょっと落ち着いて。どうした、クノス君。おや、この声はクノスの音。ミスティージョ、またミスティー暴れてる。なんだか穏やかじゃない雰囲気だね。あ、怒ってるミスティ。かわいい。かわいいね。だから、合併だなんてどういうつもりなのかと聞いてるのよ。あ、足はただ、アウスビルのためを思って。実際、村の人口はどんどん減り続けてるんでさ、作物を育てるにも、商売をするにも人がいなきゃ始まらねえ。それには少しずつだか、発展してきてるこのベストバルトと合併した方がいいって思ったんでさ。それがベストバルトの村長としての考えだというわけね。そう言われちまうと、なんともまだ思いつきって感じで、村人たちの意見も聞いてからにしようかなと。それにしても、どうして足がアウスビルにそいつを提案したと知ってるんで。それはメイド学者時代のお友達から聞いてたの。そんなコネが あるんですか。村人たちはみんな戸惑ってるって。私にとってアウスビル村は第二の故郷。あ、はいはいはい、錆び入れてしまうのはもちろん寂しいけど。そうかそうか、ベストバルト村がどうっていうよりもアウスビルがちょっと心配なんだ、MC ちゃん。だからといってベストバルトと合併なんて、そんなの絶対ダメよ。そんな、でも合併すればベストバルト村が大きくなりやすし、ネルケ城だってネルケ様だ、城はあのロータス君だね、お喜びになるんじゃ。それとこれとは話が別でしょ。あ、怒ってる。どうしたの、二人とも。ネルケ様。ネルケ様。これはネルケ様。どうも恥ずかしいところを見せてしまって。一体何があったの？申し訳ございません。あ、いえ、何でもありません、ネルケ様。本日のお仕事の準備を整えておきますので、見回りは早めに終えて、お屋敷にお戻りください。お先に失礼いたします。あ、ミスティ。行っちゃった。クノスさん、何の話をしていたんです？少し口調が荒かったみたいですけども。めっちゃ大きな声で怒ってたんだろうね、ミスティ。すいません、ネルケ様。ミスティが言わねえなら、足の口からはちょっと。そうですか。まあそうだね、クノス君、
なかなかこう周りへの配慮が細かいというか素晴らしい。すいません、足も仕事に戻りやす。あんなことをミスティに言われてたのにね、素晴らしい。どうしたのかしら二人とも。あ、ロータス君、それを聞いてたのね。どうでる。ふーむ。クノス殿は生活の苦しいアウスビル村がなくなってしまう前に隣村のベストバルトと合併すればいいと考えた。けどミスティはメイド学者時代を過ごしたアウスビルを愛してて、合併なんてもってのほかと。ネルケの実績が上がることを考えれば合併も悪くないけど、ミスティ城としては複雑だろうな。仕方ない、僕が一肌脱ぐしかないよ。だよ、どうするんだ。次、一肌脱げるんだ。じゃあ町づくりしていきましょうか。なあ、どうすればいいかな。どうなっているのかしら。とりあえず施設管理で、なんかみんなうーってな、なってんな。じゃあ調合の依頼でございます。じゃあマジカルペイントはこの際削除して、こちらの作業は止めてください。で、シャベルが作れるの。じゃあいくつ作る。そうだな、じゃあ6個。何を作るの。まああとこんだけでいいか。じゃあ依頼この通りにお願いいたします。で、あとそうだな、じゃあマリーちゃんは調合をお願いできます。そうか、ビアがちょっと作れないのかな。どれかが作れなくなったら、やっぱこれだ、プラムか。じゃあこれを、はい、消して、どれを作ればいいんですか。で、中和体赤を結構作らないといけないな。いくつにいたしましょう。8個か、8個じゃダメだな。とりあえずそれでいいや。はい、この通りにお願いいたします。で、そうだ、みんな結構作らせてるな。じゃあとりあえず調合の依頼。いや、虫取り網をキャンセルして、こちらはなかったか。どれを作ればいいんですか。この中和剤赤をたくさん作ろう。はい、11個。こちらを依頼いたします。 OK、 この通りにお願いいたします。そしてそうだな、じゃあ建築でまたお店を作ろう。お店結構作るな。じゃあ普通の食品店、はい、どこに建てようかしら。いやー、でも建ててもな、これで決まりね。まあいいか。で、商品の設定ができない。で、収支予測がマイナスか。どれを建てようかしら。しまった、なんか変なの建てちゃった。撤去できる。さらなる発展のために撤去します。よし、とりあえず、まあまあいいっぽいな。で、施設管理で、雑貨屋さん、商品の設定、虫取り網だね。でもあんま儲からないな。で、ここの人は何売ればいいか分かんないんだ。そうかそうか。で、パメラがちょっとあれだな。商品の設定、リンゴのタルトは在庫不足か。で、なんか流行中なんだね、蒸留水が。でもな、そうだな。じゃあ祝福のワイン、はい。で、じゃあここの人は、そうか、あれか、この臨場手伝いさんだと商品の設定ができないのかな。そうか、なるほど。なかなか難しいですな。じゃあとりあえず今はこれだけでいいか。難しいですな、結構。じゃあとりあえずこれで行ってみましょうか。はい、お仕事開始。さあ、どうだどうだ。あ、人口は300を超えた。人口上限いっちゃったな。ミスティちゃん、ミスティ、てんてんてん、ミスティ、申し訳ありません。ご用でしょうか、ネルゲ様。ミスティ、どうしたの。ここ最近ぼーっとしていることが多いみたいだけど。仕事の効率も少し落ちてるみたいだし、少し休暇でも取る。
あー、万能メイド。申し訳ございません。やっぱアウトビル村が気になるのかな。申し訳ありません。ですがお休みなどもってのほかです。ならば私も主人として聞きます。元気のない理由は何なの。それはもしかしてクノスさんと話していたことが原因。はあ、図星かしら。ねえ、話してちょうだい。ネルゲ様には叶いません。わかりました、お話しします。クノスはアウスビルの村人たちにこのベストバル村と合併しないかと提案したそうなのです。まあ、ネルゲ様もご存知の通り、メイド学者のあるアウスビル村は私にとっては第二の故郷。クノスとは、アウスビル村のメイド学者で学んでいた頃からの知り合いで、つい問い詰めにいてしまったのです。あ、昔から知ってる仲なんだ。そういえばそう言っていたわね。詳しく聞かせてもらっていい？はい、あれは私がまだ11歳の時、学者を改築することになって人手の足りないアウスビル村は、ベストバルト村に手伝いを依頼しました。それに応じてくれたのがハゲル様とクノスでした。そうだったのね。クノスはその時まだ村長などではなく、むしろ下っ端言い方があれ。ハゲル様たち年長者に囲まれて、少し気の弱いクノスは随分大変そうでした。当時の私からすると頼りなさそうな、でも気さくで面倒見のいいお兄ちゃんという感じでした。あ、この笑ってる時のミスティちゃん可愛い。それはなんとなく想像できるわね。順調に工事が進んでいたある日、村に魔物が襲ってきたんです。マジで。それで村人たちが逃げ惑う中、戦闘を切って戦って撃退してくれたのがクノスでした。ハゲルさんどうしたんだ。それ以来彼を見る周囲の目が変わったのを覚えています。それはあなたもというわけね、ミスティ。まあそれは、はい。うふふ、そんなことがあったのね。ネルケ様、最近アウスビルからの移住者が徐々に増えているのはご存知ですよね。そうね、働き手が増えて助かっているけれど。それは。でもそれは積極的に移住してきているわけではないのです。アウスビルではどうしても生活が苦しいから。そうするとますます人口は減って、アウスビルはさらに貧しくなってしまうでしょう。クノスはクノスなりにアウスビルのことを案じてくれているんだとは思います。隣村とはいえ、ここからアウスビルはあまりに遠い。支援などよりむしろベストバルトの一部になった方がいいと。ですがそれは村が一つ消えることなのです。歴史も人もそのつながりもすべて。そんな。私がベストバルトの発展のために努力すればするほど、アウスビルはより終わりに近づいていくということ。申し訳ありませんが、その通りなのです。まあでもそれは仕方ない。どうしようもないよね。なんとかしてロータス。ああ、どうしようって悩んでいる。かわいい。ミスティがあんな風に思っていたなんて。クノスさんの考えもわかるし、その気持ちは嬉しい。でもミスティは思い出の場所を潰されそうになってるって思っているのね。はあ、どうすればいいのかしら。なんだか今日は眠れそうにないわね。あー、ロータス出てこない。はい、短期報告です。はい、雑貨屋の建設 OK。 まずサブ課題を一つクリア。あ、で人口条件が400になってる。あー、そうなんだ、よかったよかった。で収支は黒字だね、 OK。で人員不足がな、ちょっときついな。特にショップがきついな。はい、ハゲルさんを移した方がいいかな。ユーディちゃんとディオさんとマリーちゃんか。よしよし、いいぞいいぞ、 OK。 はい、リザード終了。はい、13ターン目休日。じゃあ研究。はい、で万能エキス抽出の研究を達成しました。以下の報酬を獲得しました。OK。ちなみに右行くと、あ、右も行けるか。で、メインがこれか。で、メインはまだちょっと材料が足りない。うん、で、この使用するアイテムのやつはどうだろうね。あ、でもアイテム足りないわ。じゃあ、この街づくりやっていきましょうか。はい。住みよい土地への研究を開始します。よろしいですか？はい。OK。で訪問、ユーディちゃん
エリー、パメラか。うん、じゃあまずユーリーちゃん。はい。ネルディさん、こんにちは。あ、喋るんかい。こんにちは、ユーディさん。ここにはもう慣れましたか？いや、喋ってくれてありがたいんだけど。初めてで戸惑うことも多いけど、でも楽しくやれてますよ。それなら良かったです。そういえばユーディさんはどうしてここに来たんですか？うん、以前お聞きした時は道具を調合してというお話でしたけど。あ、そうなんですよ。調合に失敗しちゃったみたいで、気づいたらここに。え、失敗だったんですか？では帰る方法はわからないんですか？うん、今探してるところです。そうなの？多分大丈夫だと思いますよ。前に未来の世界に飛んじゃった時もちゃんと戻ってこられたんで。いや、それはまあ良かったけど、どうなんだそれは。未来の世界？もしかしてここに来る前も。はい、調合に失敗して目が覚めたら未来の世界にいたんです。200年も未来の世界に飛ばされちゃって、あの時は大変だったな。すごいな、200年も前か。今でいう江戸時代にじゃ、あ、違うか、未来だからなんでもねえす。200年ですか。すごいね、200年か。今回もそこから過去に帰ろうとしたらここに来ちゃったんですよ。でもここに来たからには頑張って働きますよ。まあ頑張ってほしいけど帰れるといいよね。それは楽しいです、生活もかかってますしね。借金なんて二度とごめんなんだから。あれ、借金持ってた過去があります。なんというか、本当にいろいろと大変だったのですね。うん、私そろそろ仕事に戻りますね。じゃあね、ネルキさん。ユーディちゃん苦労人なのかな。はい、お仕事頑張ってくださいね。頑張ってね。それにしても錬金術で時間を飛び越えるなんて、またぜひお話を聞いてみたいですね。なんでもありなんだね、錬金術。ユーディの経験値が増加しました。じゃあエリーちゃん。はい。あ、喋れないんかい、そこは。エリーさんのところの先生もヘルミーナっていう名前なの。え、私のところもってことはユーディの方も。うん、私の知ってる錬金術師もヘルミーナさんって言うんだよ。錬金術師っていうか、あちこちで魔女って呼ばれてる人だったけどね。ユーディさん、エリーさん、何のお話をされてたんですか？こんにちは。あ、ネルケさん、ユーディとそれぞれの故郷にいる錬金術師についての話をしていたんですよ。アカデミーの場合は先生にも専門分野があって、人によってやってることが全然違ったんですよ。だからきっと他のみんなの世界にもいろいろな錬金術師がいると思って情報交換してたんです。いろいろなですか。例えばエリーさんの世界にはどんなお方が？そうですね、体が動かなくなるお薬とか、すると仮死状態になるお香とか毒やん。そういう危険な道具を作る先生がいましたね。やばいね。そんな研究をしている先生がいるんですか？はい、私も最初は驚きました。錬金術って人を助けるものだと思っていましたからそうだね、そういう人をなんか苦しませるようなことを考えている錬金術師もいるってことね。ここに集まっている方の中にはそういう怪しい研究をしている人はいないから意外です。そうだな。そうですよね。私が住んでたライフ村にも怪しい靴の研究ばっかりやってる錬金術師はいなかったかも。それもあってヘルミーナさんとの出会いは衝撃的だったな。あの、そのヘルミーナさんという方は悪い錬金術師だったんですか？実はよくわからないんです。先生、貴重なお薬を分けてくれたこともあったし。私の方もなんだかんだで最初手伝ってくれたし、時々優しいところもあったかな。どっちやね悪いやつなのかいいやつなのか、ヘルミーナ先生。そうなんですが、錬金術師ってやっぱり悪い人はほとんどいないのかもしれませんね。それはどうかな。で、エリーの融合度が増加で、ユーディちゃんの融合度も増加。素晴らしい。じゃあパメラも見よう。はい。お二人ともお茶が入りましたよ。ありがとう。
ありがとうミスティ。ああ落ち着くわ。こうやってゆっくり話するのって久しぶりにね。話ってわけじゃないか。パメラさんはずっと行商されていたんですか？そうよ、世界中のいろんな場所を旅してたの。そのでっかいスカートで旅してたんだろうか。世界中でございますか？もしかして今いただいたお菓子も？そう、他の場所で教えてもらったのよ。ちょうどお裾分けに行くところだったからよかったわ。それに美味しいお茶もいただけたし。ふふふ、ミスティと二人で伺って正解だったわね。それにしてもこのようなお菓子は初めて食べました。どこで手に入れたものなんですか？お隣の国で流行ってるのよ。保存も効くし、お土産にももってこいなのよ。へえ、やはり近くとはいえ国が変わるだけでこんなに違いがあるのね。うふふ、そうね、そういういろんなものに出会えるから行商って好きなの。あーなるほど、そうなんだ。でもしばらくはベストバルトにいるわ。錬金術師がいると面白いことがいつも起きるの。きっとこの場所にも素敵な何かが起きると思うわ。ふふ、そうなると嬉しいです。嬉しいね。よし、パメラの言うことがどうか。さあ調査行きましょう。で、そうだな、じゃあ検識の声やってみましょうか。じゃあ投資して、はい、いけるようにして、で生態系調査も、はい、開放しましょう。でここで経験値が 20% アップ。よし、そうだな、じゃあたまにはロータスくんも連れていこう。はい、決定。さあ行くぞ。なるほど、ね、さあ走るぞ。ここにはいろんなものが眠ってそうだ。はい、なんか見つけたよ。さあちょっと急ごうか。はい、試してみよう。始めましょう。さあまずはネルケ。はい、あーしまった、硬い。でアプローチ、そうな、はい、こう。おお強い。キノコクラフト。あーすごい。いや、みんな火力相当だな。おお素晴らしい。大したことないね。はい、ナイス。飲める水とタールの実。はい、急ぐよ。はい、あまた戦闘か。はいよ。さあ行こうか。じゃあファイブレイズ、はい。燃え盛る炎よ。あー強い。あー痛いよ。あー痛いよ。じゃあクレゼント、あークラムだ、クラム。はい、じゃあこれが錬金術の力。そう、クラムを使うっていうのもサブ課題にあるからね。はい、キノコクラフト。あー一撃で死なない。これならどう。おつむじ袋。マリーちゃんを送れるな、よく。大したことない、ね。はい、トロフィーを獲得しました。民の声を聞く領主。はいはい、さあそうそう歩こうか。はい、マリーさん、もし爆弾を使う場合は周りを見てからにしてくださいね。しまった、ちょっと走りすぎたかも。待ってますよ、あの時はたまたまです。ワーニング、はい、なになになに、ど、なに、な、なんすか。ああ敵だ。あ、宝箱じゃなくてこういうパターンもあるの。じゃあバーストで、アイテムクラブ。ああ、もう使えないのか。じゃあクレセントプリッツで、はい。でロータスくん、アイテムは使えないか。サイブレイズ。じゃあ、はい、このカメを。はい、キノコクラフト。よし、素晴らしい。でウサギちゃん、でエディちゃん。オッケー、問題ないよね。素晴らしい。でこれだけ見つかりましたと。はいはい、リサーチコンプリート。あー宝箱じゃない時もあるのか。いい感じね、次も頑張りましょう。なるほど。で今回見つけたのは年代物の壺か。で他には、あーないか。はい、オッケー、了解。失礼ですね。フルーティーを生産可能になりましたね。素材が全然足りない。はい、領主様から、国策が届きました。
オプションボタンで情報メニューを開き、バッチの声を確認しましょう。はい、了解。これか。本日届いた町の声の中に領主様からのものがあるのですが、なんですって？一体どういうつもりなのかしら。内容を聞かせてくれる？はい、内容は町の運営に対する指令となっております。また町に必要であれば取り組むこととのことです。アドバイスのつもりなのかしら。まったくもう本当に過保護なんだから、お父さんね。うふふ、領主様もネルゲ様が心配なんですよ。ひとまず検討されてはいかがでしょうか。そうね、町に必要であれば取り組みましょう。なんだろう。領主様から、国策が届きました。これは国策を示すアイコンです。国策は領主がネルゲに対して町全体のためになることを指令という形で提案したものです。大規模な魔物の討伐、アイテムの調達や販売が求められ、達成は住民提案よりも困難です。達成が困難分、報酬も高額となっているので、余裕があれば積極的に取り組みましょう。ほうほうほう。はい、終了した町の声。あ、そうかそうか。結構やってたな。はい、ユーディの有効度が増加。そして他は？リリーの有効度が増加。はい。で、マリちゃんの有効度が増加。はい。で、これが、国策か。ラベナスバット討伐指令。ラベナスバットはどこにね、あれなんだろうね。で、あとこれか。やってない。街の声のやつは。植物アムラの生産を早めにやらないとな。オッケー、了解。で、調合依頼の調合を。あ、結構みんな困ってんな。この辺の調整難しいな。誰に頼むのがいい？調合依頼。何を作りましょう。で、植物油がない。ないの植物油。どういうことだこれは。じゃあどうしようもないじゃん。ちょっともう一回町の声確認。植物油はどうやって生産するんだ。あー、だから畑か。そういうことか。こちらをご確認ください。こちらの施設管理、じゃあここの店員さんを他の人にしようか。じゃあシアちゃん。はい。で、商品の設定はそうだな。じゃあ素朴な焼き菓子。はい。で、こっちのじゃあ野菜畑で植物油生産してるもんな。どういうことだこれは。あー、そうか。あと2ターンでこの植物油を30個作れってことか。あ、余裕じゃん。よし、よかったよかった。私は何をテンパっているんだ。そうだな。じゃあまずこれをキャンセルして、何にしましょうか。で、次はじゃあフラムを作ってもらおうかな。いくつ作る？はい、じゃあ9つ。はい、これをお願いします。依頼する道具でございますが、こちらの依頼をお願いします。で、次はじゃあリリーちゃんは調合の依頼でございます。クロースを。すみません、はい、こっち依頼する道具でございますが、シャベルか。いくつ必要かな。じゃあシャベルは5個。こちらを依頼いたします。で、還元させて元素土を増やそう。元素土、なんかあるかな、ちょうどいいようなやつ。分解しても差し支えなさそうなフェストかな。はい、じゃあ5個。はい、オッケー。じゃあこれでいいでしょう。はい、依頼確定。この通りにお願いいたします。で、他はじゃあマリーちゃんは、いらっしゃい。何か借り手しておきますね。はい、じゃあ中和剤、じゃあ中和剤赤を、はい、じゃあ18個。これを作り、はい、こちらの依頼をお願いします。オッケー。で、そうだな、
で、雑貨屋さんはどちらの商品にいたしましょう。まあこれしかないか。誰に頼むのがいいかしら。で、ミュウちゃんを増やせるか。そうだな、ミュウちゃんは武器屋さんが適正ありか。ね、そうやな、そうやな、難しい。じゃあリンゴをミュウちゃんに任せようか。栽培するものを決めましょう。どなたにお願いしますか。はい、オッケー。あ、ていうか林の適性高いじゃん。よかったよかった。じゃあそうだな、じゃあこれでお仕事開始しましょうか。はい、みんな頼んだよ。結構みんな頑張ってんな。で、人口は400人になった。結果を確認しましょう。結果を確認しましょう。よし、人口がどんどん増えてってる。で、近隣の魔物討伐クリアしたね、サブ課題。ありがとうロータス君、めっちゃ笑ってくれてる。で、黒字がめっちゃ上がってる、素晴らしいな。で、まだまだ人員不足よね。はい。で、今どんな感じですか。リリーちゃんとミュウちゃんとマリちゃんか、素晴らしい。ミュウちゃんがすごいね、いきなり。ネルケ様、で、ネルケ様、しばらく働き詰めですし、あ、はい、喋ってくれるね、ありがとう。一旦休憩を挟まれてはいかがですか。うん、え、無理はいかんよ。ここまでの作業が終わったらそうしようかしら。うん。何？どうした。お下がりください、ネルケ様。何があるか分かりませんから。なんとかしてみて。前にもこんなことがあったような。あったの？そんなことは。ああ、そうだ、そういうことだ。どうにか無事みたい。誰だ、お前は。リオ、お前な。するんだ。一人じゃなかった。言っといてくれよ。ごめんなさい。あなたたち、何者ですか？そうだね。ここどこ？知らないお家だ。ごめんなさい。私はビオローと錬金術師をしています。よー来るな、錬金術師。助かるんだけどさ。ビオラートプラターネ、人参村の人参娘。なんだその芋臭い。その兄のバルトロメウスです。バルテルと呼んでください。バルテル、バルトメウスプラターネ。マイペースな。やばいな、この二人の兄弟。じゃあ私のこともビオで。ご迷惑をおかけしてすみません。いえいえ、まあまあ、ご無事悪い人たちじゃなさそうだから。一体どうしてここに。こいつ錬金術師なんですけどね、調合に失敗しやがって。ああそうなの。失敗してないよ、ちゃんとレシピ通りに作ったもん。じゃあなんでこんな人様の家に飛ばされるんだよ。喧嘩はやめて。もう妹さんが黙っちゃったじゃん。またこのパターン、偶然にしては多いわよね。何か理由があるのかしら。あの、ちなみにお二人はどちらからここに来たんですか。カロッテ村からです。知ってる。カロッテ村、聞いたことない地名ですね。ミスティはどう。私も記憶にございません。異国か異世界の可能性も考えるべきかと。そのパターンか。異世界、そんなものがあるんですか。わかりません。実際に異世界から来ている錬金術師の方もこの村にはいらっしゃいますので。ごめんなさい、分かってました、すいません。よろしければ紹介しましょうか。なんならお仕事も斡旋しますよ。ありがとうございます。ビオ、ただでお世話になるのも悪いし、しばらくは働きながら帰る方法を探そう。よし、いいぞいいぞ。そうだね、それじゃあしばらくの間お世話になります。あー、よかったよかった。こちらこそ。嬉しい。よろしくお願いしますね。よろしく。ビオラート、バルテルが村の一員になりました。おようこそ。こんにちは。あ、早速バルテルさん、こんなところでどうかしましたか。こんにちは。あ、どうもネルケさん。いや、ちょっと村の中を見て回ろうと思って。ネルケさんはお出かけですか。
いえ、今日は私も村の中の見回りです。休日は外に調査に出たりもしますが。そういえばビオさんはどちらへ？先ほどまで一緒にいらっしゃいましたよね。ビオなら元の世界に帰る方法を調べるんだって早々に出かけていっちまいました。そうですか。リオさんにも錬金術師として素材集めを手伝っていただけないかと思ったのですが。あ、お兄ちゃん、こんなところにいた。ビオ、帰ってたのか。俺は今ネルゲさんと話を。村の外に調べ物しに行くから一緒に来て。え？おいおい、いきなり言われても引っ張るなって。おい、いいから来る、かわいいな。やべ、こういう元さん欲しい。お二人とも忙しそうね。誘うのはやめておきましょう。でもビオちゃんを積極的に攻撃的にすれば、もしかしたら調査手伝ってくれるかも。はい、それでは今回はここまでにしましょうか。はい、ご視聴ありがとうございました。次回をお楽しみに。よしなチャンネル登録、高評価お願いします。ルペンでした。さよならー。